12日、社会科学院で、偉大なキム・イルソン主席の普及の著作、朝鮮語の民族的特性を正しく生かすことについての発表50周年記念、社会科学部門の討論会が行われました。関係者と科学、教育、出版報道部門の教員、研究者、記者、編集員がこれに参加しました。討論会では、キム・イルソン主席の普及の著作が、朝鮮語の主体的発展で占める歴史的地位と大きな生命力、社会主義文明国建設の要請に即して、言語生活をさらに発展させるための諸問題について解説した論文が発表されました。朝鮮労働党第7回大会で示された国の統一の方針を支持して、10日、在米同胞全国連合会スポークスマンが声明を発表しました。声明は、民族自主と民族大団結、平和保障と連邦制実現は、朝鮮民族なら誰でも同意できる合理的な法案で、世界の進歩的な人々も支持できる普遍的で妥当な法案だとし、戦争反対自主統一を願う民族の意思が集大成されているこの方針を絶対支持し賛成すると強調しました。南朝鮮の平和と統一を開く人々という団体が10日、ソウルのアメリカ大使館前で199回目の反米集会を開き、アメリカが北に対する先制攻撃を強化する策動を取りやめ、朝鮮半島平和協定締結のための協議と対話に臨むことを求めました。ペルー石油及び国際問題研究所のフランク・ゲレベ所長がカリアオ氏に、朝鮮人民の抗議の異名を支持し、アメリカの侵略戦争策動を非難する文を発表しました。朝鮮公民に対する南朝鮮傀儡集団の集団的な誘引拉致の犯罪を糾弾して、イギリス先軍政治研究会、イギリス知性思想研究会、イギリス朝鮮友好協会は共同声明を、ギニア朝鮮友好協会のバム・ケイター会長は談話を発表しました。また、ナイジェリア・キム・イルソン・キム・ジョン主義研究全国委員会のホームページに、誘引拉致した女性の公民たちを即時送還すべきと題した文が載り、オーストリアのウィーンにある、キム・ジョン・イル青年知性思想研究会は、オーストリア駐在南朝鮮傀儡大使館に抗議メッセージを送りました。以上で、この時間のニュースをやります。アナウンス担当は、オーヨンスクでした。こちらは朝鮮の声放送です。失敗に終わった戦略的民間政策。この4月27日アメリカの雑誌フォリンポリシーに、1994年アメリカと北朝鮮の間に朝米基本合意書のような合意がなされたが、現政権は北朝鮮との交渉ルートを破壊して平壌の核兵器及びミサイル計画がさらに発展したと主張する記事が載りました。これはオバマ政権の対朝鮮政策の失敗を示唆しています。アメリカは半世紀以上の共和国に反対する絶え間ない核攻撃と核兵器の配備、半球団の核戦争演習を強行してきました。南朝鮮の世界最大の核火薬庫、核全焼基地に作り、核でもって共和国を露骨に脅かしました。そして共和国を公然と核先制攻撃のリストに載せ、共和国とは絶対挑戦しないことを政策化して核武力の使用まで示唆しました。オバマ政権が対朝鮮政策の行使として必要に追求してきたのは、共和国が核の放棄という行動の変化を見せるまで対話を拒み、プレッシャーと制裁を加えながら忍耐強く待っているという戦略的忍耐政策でした。これに従って毎年南朝鮮とその周辺で核打撃手段を含むあらゆる殺人装備と膨大な侵略武力を動員した中、合同演習を頻繁に行い、制度崩壊を狙った軍事的脅威の度合いをさらに高めて共和国の安全を甚だ脅かしました。今年アメリカが南朝鮮傀儡集団と共に50日余りも繰り広げた史上最大規模の合同演習キーリゾルブ・フォール・イーグル16は、朝鮮半島に核と核がぶつかりかねない一触即発の戦争の危険を招いた
重大な軍事的挑発の一例です。世界最大の核保有国であるアメリカが共和国を敵視し核脅威を増大させてきたため、共和国はやむを得ず核を保有し、オバマ政権の対朝鮮政策が共和国を水素爆弾の保有国にする結果を招きました。共和国はアメリカの絶え間ない核脅威と侵略に対応して、国の自主権と民族の尊厳を守るため、合法的に正々堂々と核兵器を作りました。アメリカが誰の忠告も聞き入れず、朝鮮敵政策を固執するなら、国の自主権と民族の生存権、朝鮮半島と地域の平和を守るための共和国の核抑止力は、仏両ともに不断に拡大し強化されるでしょう。核強国の前列に堂々と立つ共和国が、強力な軍事力でアメリカと対峙しているのは否定できない現実です。それで国際社会は、朝鮮半島の情勢激化の総本人はアメリカで、朝米間の力のバランスが崩れた現状に即して、オバマ政権は大胆に政策転換をするべきだと主張しています。失敗に終わった戦略的民主政策、総合してお話ししました。公園に浴した女性の天使。704年2015年7月19日、朝鮮では各同志軍人民会議の第二選挙が行われました。敬愛する金正恩元帥が平壌市人民会議第二選挙のための第107号区第100人を分区の投票所に出て、平壌市人民会議第二候補のジョンモットロリーバス事業所の運転手ホーニングムさんに投票し、身近に呼んで話し合いました。ホーニングムさんの話です。그날저는平壌の원수님께서花火を打つ시며총선을꼭잡아주시고、この日金正恩元帥は明るい笑みをたたえて私の手を取り、人民の代表らしく仕事に励むようにと言いましたが、その言葉を聞いて私は感激のあまり涙ぐんでしまいました。国のために威厳を立てた英雄でもなく、また偉大な発明をして国の発展に大いに貢献した科学者でもない私が講演に送ったのですから、その配慮と信頼をどう言い表してよいか分かりません。ホーニングムさんは労働党と国家の配慮の中、無料義務教育を受けながら育ちました。中学校を卒業して社会人になった時、王さんはありがたいこの国のため仕事に励むことを決心してトロリーバスの運転手になりました。それ以来30年余りの間、王さんは運転手として国の繁栄に少しでも役立ちたい思いでトロリーバスの正常な運行に励みました。その日々に同じ運転手の女体軍人と結婚して主婦母になりましたが、一度もハンドルから手を離したことがありません。現のトロリーバス事業所の支配人、つまり責任者のパク・キヨンさんの話です。허명금동군은권한의행군강행군식이요소의몸으로모든것이부족하고힘든조건에서도、네、허명금さんは권한의공은교공은と呼ばれるほど国の事情が最も苦しかった時、女性の身でありながらひたすら労働党だけを固く信じ持ち場を守ってきた普通の労働者です。偉大な金正恩総書記は1986年、1997年何もかも足りない中にも責任を持って運行に努めているホーミョングムさん夫婦についての話を聞き、これから人民の忠牧らしくもっと励むようにという深い信頼を寄せました。その信頼を胸に、ホーさんは雨の日雪の日構わず数十年の間市民の運行のために全てを尽くしました。金正恩元帥はホーミョングムさんを高く評価しました。さんの話です。私は社会主義共生国家建設に大飛躍をもたらすために全てを尽くすつもりです。人民を国の主
人に押し立て、飛躍の登場者に育てた金日成主席と金正日総書記の手高い人間は、金正日元帥によってそのまま引き継がれています。公営に良くした女性運転士、ホンヨングムさんをご紹介しました。